澄んだ空と海と砂丘の連なる美しい自然、平和で豊かな土地である農村地帯が変わっていく。そこへ新しい世界の住人がやってくる。巨大なタンクの列や煙突が並ぶ。無人化され、コンピューターで操作されるコンビナートの都市、幾何学の都市がやってくる。いずれにしても、これは明らかに壮大な途方図もない創造であり、国土開発である。日本での一つのスペクタクルが進行しているのである。